ニューヨークコリンゴラジオ自由の女神になりたくて。はい、新年に入って2回目の放送となるニューヨークコリンゴラジオ第34回目を迎えました。1月8日月曜日、日本では正月休み明けで今日から仕事という人も多く、正月ボケがまだ抜けきらず仕事復帰がつらかった方もいたんでしょうかね。アメリカは残念ながらお正月なんてないので、クリスマスを終え年が明けたら1月2日から通常通りの生活に戻ります。何事もないような顔で仕事をしていますけれども、それではニューヨークコリンゴラジオもクールに通常放送をお送りいたします。とはいえ、コリンゴラジオありがたいことに毎回あっと言わせるゲストの方にお越しいただけて、今回も通常放送とはいかず、その濃厚なライフをシェアしていただくため第2週に分け、放送いたします。そんな本日の濃厚なお客様とは、日本語、英語、フランス語のトライリンガルであり文化人類学を専攻としている森脇智美さんにお越しいただきました。智美さん、今日はよろしくお願いします。はい、こちらこそよろしく。ともみさん、はい、文化人類学なんて言うとなんかちょっと一般人の私たちにはピンと来ないような、来るような、ちょっとなかなかあまり触れないというんですかね、一般の生活ではね、うん、なので今回ともみさんの、波乱万丈な人生を通していろいろ伺っていこうと思います。まずは今日の第1部では、ともみさんの激しい幼少期、日本での学生時代からアメリカの大学に進学するまでの苦労や社会背景などを含め生い立ちを伺い、第2部で世界で活躍する、国際人、文化人になっているね、ともみさんの現在までのことを伺っていこうと思います。ではともみさん、文化人類学、これに当たるきっかけのようなものって多分あったかと思うんですけれども、なんか子どもの頃岡山市生まれで、ね、あのいろいろあったようですけれども。はい、まずですね、はい、戦後って言いましょうか、うん、まだ戦後ちょっと前でしたけれども、うん、岡山の市内から、はい、いわゆる疎開したんですね、はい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 、あの空襲を逃れるために、はい、終戦直前のことですね。おで、田舎のおばあちゃんのうちに逃れていきました、うん、はいはいはい、その時ですね、私たちはお腹空かせてるし、はい、食べ物はほとんどなく、うん、ね、大変な時代だったんですね。これは国民的な大きな危機の時代でした、はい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 、ところがその時代に食べるものはなくとも、うん、父がお金はないのに、はい、食べ物もないのに大変な読書家でして、町から岡山の市内から、はい、私たち子供たちを疎開させる前にですね、はい、自分の蔵書を、はい、つまり世界文学全集とか、はい、日本文学全集、はい、そういったあの文学全集だけじゃなくて落語全集とか大衆文学全集、そういうものまで全部揃ってたんですね、はい、父のまあ財産でした、知的財産って言いますか、はいはいはい、つまり、うん、お腹は空いてても知的、うん、なんていうのかしら、food for thought って英語でよく言いますね、はいはいはい、あの心の糧っていうか、はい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 、そういうものとしての本っていうのがね、はい、豊富にあったんですね。はあ、じゃあもうお父様は本好きで、もう子供たちを疎開させる前にすでに大切な本を疎開させてるんですね。父はもう非常なあの独学でしたけれど、いろんな事情があって、はい、あの時代はね、はいはいはい、あの自分がもう15歳ぐらいから家族 の,、はい、のね、はい、あの面倒を見る立場でしたし、はいはいはい、そういう苦労人でしたから、はい、あの独学だったんですね、うん、あの正式な学問をするチャンスには恵まれなかったんです、うん、だけど大変な努力家で、もう漢学者と、はいはい、なりましたし、毛筆も立派なね、うん、毛筆家ともなりました、うんうん、そういう父が置いといてくれた、はい、その愛読書ですね、はいはいはい、蔵書のおかげで、うん、私はもう
本当に9歳10歳の頃から世界文学に触れることができたんですね、はい、あ、じゃあもう疎開した先で本をもうひたすら読んでいたんですね。はい、もうその本が私の世界の窓であり、私の唯一の友達でもあったわけですね。疎開先で町っ子としていじめられっ子でしたし、うん、あのともかく本というものを夢中で乱読ながら読みました、うんうん、それでですね、うん、だから先ほどのご質問に答えようと思いますが、うん、だからなぜ人類学っていうと、そういう世界文学を読むことによって、うん、この狭いあの島国である日本だけじゃなくて、はる、うん、か海の彼方、はい、ね、あちこち世界のあちこちにいろんな人間というものが住んでるんだな、うんうん、いろんな異文化というものがあるんだな、はいはい、ということをすでに、うん、感じたわけですね。それで素晴らしいことに、これは日本人としてとても誇りに思うことですけど、うん、そういうほとんど紙もない教科書も不自由するような時代にですよ、うんうんうん、父はそういう世界文学全集とか、うん、そういうようなものを全部自分で愛読してそれを持っていたんですね、うん、それを疎開までさせて、うん、日本のそのね民度のこう高さっていうものをね、はいはい、如実に感じさせることなんですね。これはその時代にそういう世界文学の翻訳版があった、日本語版があったということだけでもね、はい、今世界中あちこち住んでみて分かったことなんですけど、もう実にそれはもうあの文化のレベルの高さをもう如実に物語るものなんですよね。その恩恵に私はよくしまして、お金はないしお腹はいつもペコペコだし大変でしたけれども精神的な糧だけは十分にありました。それでその頃から本が、先ほど申し上げたように世界の窓になってくれて、すでにあちこち世界のあちこちにこの地球上にいろんな人種、はいはい、いろんな文化が存在するんだなということを幼くして理解することができたんですね。なるほどね。でも先ほども言ってましたけど、はい、町っ子だったので、はい、疎開先ではやっぱりちょっと田舎の子たちにいじめにあってたという、そうなんですね、典型的ないじめられっ子でした。そうです、やっぱりね、なんか本なんて持って、うん、本なんか読んでる賢い子だったね、町っ子だったわけですねはいはいはい、はい、なんだか田舎の、お百姓さんの子供たちにしてみれば、はいはい、あいつなんだよっていうことになって、はい、まあ彼らにしてみれば、うん、まあ分からないことないですね。そうですね、うん、なので中学はもうご両親にお願いして、どうしても都会の学校に行きたかったと、地元ではなく、はい、市内のね町の学校に行きたかったわけです、うん、なぜかというと、うん、小学校卒業する頃になって、はい、疎開先の村の中学校に、うん、みんな入ることになってたんですね、はい、私ももちろん そこはもういわゆる政府の学校ですから、はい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 、無料なわけですね、うんうん、ですから義務教育ですから、はいはいはい、皆さんそこに行ったんですけど、はい、私はどうしてもああいうこう柄の悪いとその時は思いました、はいはい、柄の悪いいじめっ子のと一緒に、うん、村の中学校に行く気はもう全くしなかったんですね、はいはいはい、本当にどうしても嫌だったんです、はいはい、でどこでもいいから村を離れて、うん、汽車で、4つぐらい離れたところにある岡山市内、うん、疎開する前に住んでたところですね、そこの岡山市内の学校にどこでもいいから中学校行きたいというふうに強情を張って、うんうんうん、駄々をこねて、母を困らせ、うん、もうそれが叶わなかったら、うん、もう私は家ですとここまでもう脅迫しまして、はい、やっと母が折れてくれまして、うん、お金もないのに、うん、親戚中を駆けずり回って、うん、どうにか入学金というものをね、うん、作ってくれまして、じゃあ中学は岡山市内の中学に、はい、たまたまそれが、私はもう町の中学校でしたらどこだってよかったんですし、うん、要はいじめられたくないよね、でそれともうなんかもう全然合わない、合わない、うんうん、町子としての私、うん、ね、うん、でいじめられっぱなしだったし、うんうん、もうあの子たちと一緒に同じ学校に行くのは真っ平だったんです、はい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 、
それで岡山市内にどんな中学校があるか知らなかったんですね、うんうんうん、まあ、ともかくどこでもいいからどこで、うんうん、当てずっぽうに、はい、それがね非常な行幸だったんですね、はあ、ということはそれがたまたまノートルダム精神女子中学校っていうところだったんです、はい、うんうん、それで開けてびっくり玉手箱で、はい、そこでどのような運命が待ち構えていたのかって言いますとですね、はい、そこで素晴らしい若い情熱に燃える教師であるアメリカ人の素晴らしいカトリックのシスターズが待ってくれてていたんですね。しかもマサチューセッツはボストンの近くという、うん、ということは、うん、アメリカでも一番オーソドックスな、はい、美しいスタンダードな英語が話される地域なんですね、はい、ハーバードなんかもあるところですね、はいはい、そこから派遣されて、来られたシスターメリーマチーナ、はい、その方が私の ABC からの英語のねクラスを担任してくださったわけです。はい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 、それは非常に瞠目に値する何とも言えない運命的な出会いだったんですね。ほう、はい。でそこからじゃあそのシスターメリーマチーナに、出会って、はい、アメリカへの憧れとか英語との出会いとか、うん、それまあアメリカの憧れっていうのはまたしばらくしてから、うん、あこう持ちようになったんですけれども、うんうん、まずは英語、うん、あるいはアメリカ人との初めての出会いだったわけですね、はいはいはい、13歳にしてね、うん、だから非常にエキサイティングでもあり、そうです ね、 ねえ、うん、もう何とも言えない、うん、ファーストエンカウンターだったわけですね、はいはいはい、そのシスターメリーマチーナが非常にもう教育熱心で素晴らしい先生でもあったわけですね、はいはいはい、その彼女が私の語学へのというか才能って言いますか、つまり私はね例えば他の子たちは大変あのその R と L ができなかったり、はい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 、発音一つとっても見ても、うん、あのほとんどの子ができなかったんですけど、はい、私はまあ舌の作りが良かったのかなモノマネがうまかったのかな、はいはい、何かよく分かりませんけれども、うん、私だけが綺麗に遊んできたんですね。おじゃあ英語のセンスがあったんですね。センスというか何でしょうね、うん、ともかく英語は、うん、あのかなりできたわけですよ、はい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 、最初はそこのその私自身はそこまで自覚しなかったんですけど、うんはいはいはい、そのシスターメリーマチーナが、はい、私のまあちょっとしたその才能の芽生えみたいなのをいち早く見つけてくださって、はい、非常に熱心に指導してくださったんですね、うんうんうん、でその彼女の愛の無知を持ってのね、はい、こう熱心で素晴らしい教えを受けて、うん、でも家庭は非常に惨めだったもんですから、うん、経済的にも、うん、それから家庭的にも、うん、いわゆるドメスティックバイオレンスとかいろいろありましたしね、うん、非常に惨めだったわけです、うん、ですからもう英語を勉強するというその素晴らしい先生についてですね、うん、その方が非常にありがたいことに、うん、私をこうできるだけ引き立ててくだすって、うん、指導してくださったんですね、はいはい、それでもうすっかり英語というものを魅了されまして、うん、一生懸命勉強しました、はいはい、そして高校に入る頃までには、うん、県下英語弁論大会なんかに学校を代表して出場して優勝するとか、うんうん、そういうところにつながっちゃったんですね。だからもう一生懸命自分でも人一倍、うん、あの英語は他の勉強もしましたけれども、うんうん、特に英語に力を入れて上達しました、はい、わー、うん、であのお母様、うん、あのねあのこちらの中学に私立のね中学にね入るにも入学金が必要だったりなかなかねあの、うん、疎開して、うん、あの経済的にも大変だったかと思うんですけれども、はい、教育ね、はい、普通だったらいや町の無料の学校に行きなさいと言われてしまいそうなところですけれども、うん、理解のあるお母様で、うん、もちろんそれもありますけれども、うんうんうん、彼女自身が幼まきながらあのやはり書画のね才能が非常にあったのに、うん、で後にはね、うん、日展作家という素晴らしいね、うん、あの書道家に なれたんですけれども、うんうん、自分ではそういうそれを引き伸ばすチャンスがなかったわけですね。幼い時から里親に出されたりして、はいはいはい、そういうこともあって、うん、であの家
庭の事情でもちょっとお姉さまがちょっとねくれたりしたんですね。くれたりしてね、まあまあまあ平たく言えばね。でね、平たく言えば、うん、で自殺なさってしまってね。うん、ね、そうなんですよ。いろんな事情がありましてね。事情があってね、本当に、ね、すごく美しい思春期の娘だった、うん、思春期って言えばちょっと上かもしれないけれども、うん、若い女の子だったわけですね、うんうん、それで村の若者と付き合ったりして、うん、ついついとうとう妊娠させられたりして、うん、それで非常にもう書道の才能も豊かだったんですね。母の代用ができるぐらいで教えられる、お習字ね、近所で教えられるぐらいになってたのに、はい、惜しいことにそういうことで、うん、そこの男性のところに嫁がされて、うん、それでとっても惨めだったんですね、うん、だから思い上がったりいろんな大家族のところで、田舎のことですから、うん、はいはいはい、一番最後に来た若いお嫁さん、しかもよそもんのお嫁さん、うん、っていうことで、うん、本当にいじめられこき使われて、うん、ね、うん、書道筆を持つような手だったのが、うん、洗濯ばっかりさせられて、でお腹ももう妊娠中だったし、うん、もうよう墓なんでしまったんですね。それでとうとう書き置きを残して投身自殺を遂げてしまったんですよ。近所の大きな川、高橋川ってなりましたね。でその後ね、はい、お母様の方がかなり落ち込んでしまって、はい、そうなんですよ、うん、だから私も母のことが非常に心配で、うん、家に帰るのが本当に足をこう引きずる思いでね、うん、もう帰ったんですね。母のことだけは心配で、うん、はいはいはい、父がかなり乱暴を振るうようになっておりましたしね、うん、だから母のことがいろんな意味で心配で、うん、まあ仕方なく家に帰ってたわけですけれども、はいはいはい、姉がね自殺してから 3,4 ヶ月経った頃でしょうか、はい、ある日学校からね、うん、帰っていますと、うん、母の顔つきは全然違うんですね、はいはい、ちゃんと着物着て、はい、何かあるなっていうふうにすぐピンときました。はいはいはい、で母は「ともみちゃん、ちょっとね今日はお話があるのよ」はい、って言いまして、うん、で二人っきりの部屋に、うん、行きましてですね、ともみちゃん、ね、お姉ちゃんが死んで以来ね、うん、もうお母ちゃんはね生きていく気力がなくなった、はい、もう死んでしまいたいけれどもあんたたちを残して、うんうん、で私が小さい弟がいたもんですから、はいはい、7歳下のね、はい、あんたたち2人を残して行くわけにもいかないから、はい、ね、うん、3人一緒にお姉ちゃんが死んだところに行って、うん、ね、一緒に心中しましょうと言われたんですね。15歳でした、私ね。わ、だからそんな幼い女の子でした。まだね年半のいかない女の子で、はい、感じやすい年頃のね、うん、まだね、お母さん15歳といえばね、うん、うん、そうに言われて気も転倒したんですけれども、うん、はい、本当にこれはね天の力というほかはないんですが、はい、そのように言った母をですね、うん、私は思わず知らずそういう母に平手打ちを食らせてたんですよ、うん、お母ちゃん何を言うのよって、うん、もう体を揺すって、はい、平手打ちを何遍もこう食わせて、うん、お母ちゃん私たちは生きるのよ、一人お姉ちゃんが死んだだけでいいでしょう、私たちのお姉ちゃんのためにも生きましょうって、わ、私たちは死にたくない、死なないいうふうにもう必死で体を揺すり続け、私もわわ泣きながら、うん、そうしたら母も一緒に号泣しだして、はい、でとうとう狐付きの狐が落ちたみたいに、ともみちゃんそうだねごめんねって言って、はい、二人で泣き崩れて、うん、朝まで一緒に泣きました。あ、じゃあお母さんも正気に戻って、ね、そうみたいですね。わあ、15歳の女の子が、お母ちゃんを晴れ倒したんですよ。晴れ倒した。神様ね、神様仏様にね、うん、感謝するかないですね。だってね、そのどこからねそんな力が出てきたか、ね、私まだに分かんない。本当に10代なんて言ったらまだお母さんと一緒にもしかしたら、うん、ね、心中しちゃったら今いら気が弱い子だったら ね多分そうだねお母ちゃん、うん、そうしましょうって言って、ね、気が弱かったら
あのその言う通りにしてたかもしれませんね。ねうん、だから私は神に感謝してるわけです。なるほど。そこがに母と私のね、うん、二人三脚の原点だったわけですから。そっから、ね、そっから一緒に頑張ってきたわけですね。はいはいはい。うん、で大学の方にね、はい、ノートルダム精神女子中学から、高校に上がって、でそのまま大学にもそう行けるんですよね。はい、一応ずっとあのこう、うん、中学校高等学校大学まではつながってる学校でしたのでね。ただあの、ね、はい、経済的にはまだまだだけども、その頃は当然ね、うん、最初私はもう高校生の頃から近所の子供たちを教え始めて、うん、特に英語をね、うんうん、それで他の学科も教えましたけど、うん、その子供たちを近所のね、うん、あの子供たちを集めて英語を教えるし、それからまた他の学科も見てあげるし、うんうん、それから母はねお習字を教えてたんです。あ、はいはいはい、うん、だから親子でね、うん、まあ寺子屋敷 の、 の、はいはいはい、あの学校みたいなのをやったわけですね、うん、それで細々と食べていってたんです、うん、はいはいはい。だから一応ね自分で稼いで、うん、学費とかそういうのことは ね、はいはいはい、あのちゃんとできたんですよ、うんうん、貧しかったけれども、ね、いつもお腹はペコペコでしたけれどその割には よく育ちましたけどただあの、うん、こうヤクザさんとか取り立てに来るようなこともあったそうですね、うん、それがですね、うん、おばあちゃんのうちの母のですね、はいはいはい、里親だったおばあちゃんの、うん、まああばら屋みたいなものがあったので、うん、はい、まあ少なくとも苦労をしのげる屋根が、はい、あの見出したわけですね、はい、おばあちゃんのところに家族で転がり込んだわけですから、はいはい、ね、うん、そのおばあちゃんの家でですね、はい、父がね、はい、私たちに母の妻である私の母親にも、うん、あの何も言わないで、うん、家を売ってたんですね。ああ、はい、それでそんなこと私たちは知らなかったわけですが、はいはいはい、である日ヤクザのお兄さんがね、はい、2人ぐらい来て、はい、それは私はちょうど2階の階段の隙間からね、うんうん、その、 あの場面を見てたんですけど、はい、いわゆるそのヤクザのお兄さんが2人ぐらい来て、はい、で 今すぐ出ていかなきゃ、ここはあんたたちの家じゃないんだから早く一日早く出ていけっていうふうに脅かされてるんですね、はい、そしたらその人たちを前に母が泣きながらね、ごめんなさい、お許しください、あのまだ幼い子供もいますし、はい、行くところもないのでそういうことも知らなかったので、はいはい、どうか時間の余裕ください、今はどこに行くとこないんです、今ちょうど師走ですしね、うん、お正月が目前に迫ってるし、うん、だからお願いですから助けてください、待ってくださいっていうふうに泣き崩れてるのを見ました、はい、それを見てね、私はもう、うん、OK、 お母ちゃんを救うためにもこのうちにしばらくいられるためにも、うん、とりあえず、うん、ある程度まとまったお金をね作らなきゃいけないとその場でもう決心したんですね、はいはい、ところがどうやってその細々と子供たちを教えるようなことだけではとてもやっていけない、はい、それでですね、その当時あったキャバクラですね、うん、いわゆるキャバレーって言いました、その頃ね、はいはいはい、そこに行けばなんかね、はい、ホステスさんとして勤めれば前借りができるみたいなようなことをどっかで聞いておりましたので、今泊まったお金が作れると、うん、まあいただけもらえるかなって、私お酒も一滴も飲めない人間なんですけど、うんうん、ともかくまだ若いし、うんね、うん、そういうことでともかくその気持ちになって母を助けたい一心で、はい、それで、うん、その翌々日でしたか忘れましたけれども、はいはい、清水寺の舞台から飛び降りる思いで、はい、そのキャバクラに入っていって、はい、雇ってくださいって頼んだんですね、はい、だ女子大生っていうのは大歓迎だということで、お、ね、ある程度まとまったお金を先に貸してくれました、はいはい、それで、うん、まあ、一時しのげたんですけれども、はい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 、それをですねまたね本当におせっかい焼きさんっていうのいるんですね、どこにもね、はい、どこの世界もいると思うんですけれども、はい、私がそのキャバクラに入っているところを、はい、おそらく学校関係の人か、はい、同級生かなんか知りません、未だに分かりません、はい、だから誰かが密告しちゃうんですね、うわ、うんうん、それで私は母と一緒に、うん、もうともかく私は他の何人かがいたみたいですけれども、はい、ブラックリストのトップになりましてですね、はい、
それで母と一緒に呼び出されまして、はい、シスターズのキャトリックスクールでしょ、はい、キャトリックの女子大学なんですよ、はいはいはい、ですからいわゆる清らかな女の園みたいなところなんですね、はいはいはい、それでシスターたちが、うん、その並んでいて、はい、それから日本人のおっかない社官みたいな先生も、はい、そこにいらして、はい、私はもうなんかそのものすごく叱られたし、はい、叱責されたし、はい、質問されたし、はい、であなたは、うん、この清らかな美しい白百合の女の園を怪我した不良少女です、はい、不良です、はい、なんてそういう汚らわしいことをしたのでしょう、許せないことですけれども、あなたのお母様のこともあるし、うんうん、あなた年頃の女の子だから、うん、ね、うん、もしあなたが心から悔い改め、うん、心からの謝罪をするならば、うん、お母様のためにもね、うん、今回は多めに見ましょうと言われたんですね、はいはい、で私はそれを聞いてる間にまたメラメラと、はい、こうする気持ちが湧いてきましてね、はい、自分でも気がつかないうちにすっくと立って、うん、立ち上がって、うん、ちょっと申し上げますが、はい、私はお詫びしなくちゃいけないのことを全くしていませんし、それから恥ずかしいと思うこともやっておりません、うん、恥ずべきこともやっておりません、うん、母を助けたい一心で、うん、ほんの一時、うん、そういう仕事をしただけで、うん、全く変なことは知りませんでした、はい、それなので私は、うん、まず I have nothing to repent、 後悔しなきゃいけないことも恥ずべきことをしたっていう意識も全くありません、はい、従って、うん、謝るっていうね、うん、理由も全く考えません。それともう一つ言わせていただきますが、はい、私はあなたたちを教育者と認めません。なぜならば、うん、本当の教育者であれば、うんね、うん、問題のある学生に手を差し伸べる、ヘルプしようとするっていうのは普通じゃありませんか。あなたたちはその反対をやってるでしょ。だから私はあなたたちを教育者と認めません。わーと言って、私は母が泣きすがるのを振り切って、うん、I just walked out the dean's room、 I never turned around、 を振り返りませんでした。わあ、じゃあもう自主退学。 Yes。 わあ、かっこいい。かっこよかった、ちょっとあれだけど。いやいや、でも後悔は全くしておりません。でも、うん、本当にそれはもうその通りじゃないですかと私は 今でも思ってますけれどもね、うんうん、だからさっきから言ってるように全然一度もこれっぽっちも後悔したことはありませんが、ただね、うん、母がもう泣きすがってね、うん、悲しがる、もうつらがるのが一番苦しかったけど、お母ちゃん、これから私はいろいろ人生をね、開拓していくから、うん、心配しないで、っていうふうにね、慰めて、それでその通りに私は学校をね、辞めた、自主退学をしたおかげで、うん、学校からウォークアウトした代わりに、あ、私は大空に、飛翔する広い世界に飛び立つね、チャンスを得たんだっていうことに気がついたわけです。わあ。で、その後どうしたんですか。大学を辞めたってことですよね、うん、で、まあいろいろありましたけれども、うんうん、まあ、かいつまんで言いますとですね、いろいろ発症ありますけれども、うん、それで自由、そういう行動の自由をつかんだわけで、うん、だから今度はまた田舎のね、うん、疎開先から岡山市内の学校に行って、うん、今度は神戸に出るというだんだん広い海に近づいていったわけですね、はい、うんうん、はいはいはい、じゃあ今度は神戸に行ったんですね、うん、ただ私の知り合い の女性が外資系の、うんうん、会社に勤めていて、はいはい、その人に相談してみたわけです、うん、ね、私は英語はちゃんとできます、うん、だから何か仕事はないでしょうか、うんうんうん、それで彼女を頼って神戸に出て、うん、でしばらくは、うん、近所の子供たち、中学生のね、はいはい、名門中学があったんですね、はいはいはい、近所に、うんうんうん、その子たちに英語を特訓するっていうような仕事を見つけまして、うん、どうやってそういう仕事を見つけたかっていうとね、私は何も知らないでその彼女だけを頼って、うん、神戸に出たわけで、うん、どうやってそういう生徒を見つけるのかっていうのが分からなかったわけです、うん、で、一見を案じまして、うん、
近所のね、うん、お米屋さんに行きました、はい、お米屋さんは近所の人が必ず行くところなんですよね、うん、そうですよね、うんうん、それで名門中学があることを知ってましたので、はいはい、そこで英語の特訓をいたしますっていう、ね、広告出しそういう広告をお米屋さんに出していただく広告をね、うん、することをお願いしたら心よく承知してくださって、わその素晴らしいお米屋さんのこうそういう人情味のあるね、うん、素晴らしい優しいお米屋さんのおかげで、うん、かなりの人数 の中学生神戸中学のね、うん、学生たちが集まってきたんですね。わあ、すごいグッドアイディアですね。でしょう。だって今みたいにインターネットなんてないから、うん、何もうちなんかでできないけれども、うん、お米屋さんに広告を出してお米屋さんに全員必要ですもんね。ねえ、だからネイボー、オーネイ、ネイボーズが行くところでしょ、はい、昔はね。すごい、うん、だからね、グッドアイデアだったんですね。ほでまた、うん、よくその親切な、ね、人情味のある優しいお米屋さんに当たったんですね。そういう方たちの助けを得て、うん、仕事をするようになったんですけど、はい、それ教えるっていうことは素晴らしいんですけれども、うん、そうだ、学生を教えるっていうのは夏休みもあったりいろんなお休みがあったりね、うん、つまり毎月お給料が入るみたいなそういう、うん、お仕事はないでしょう。はいはいはい、ったりちょっと不定期なお仕事、そう不定期なね、イレギュラーな、はい、仕事でしたね、はいはいはい、そういうこともあってもうちょっとこう定期的なね、はいはいはい、定期的に毎月ちゃんとした収入が入ってくるような仕事はないものかしらと思ってまた相談したら、うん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 、また彼女の知り合いで、うん、イングリッシュスピーキングのね、うん、家庭教師というか、まあ、はい、まあ、手のいい、女中ですけどもね、はいはいはい、Who speaks English ね、はいはいはい、というのをね、うん、あるスイス系のすごいお金持ちが探してるから、うん、そこにはもうキャリアメイドさんが一人いるんだけど、うん、一人じゃとても足りないので、うん、もう一人、しかも3歳と1歳の子供がいて、うん、3歳の女の子は保育園に通っていて、うん、その子に英語を教えられるような人ということで、うん、私に白羽の矢が立ったわけですね。はいはいはい、それまあもうシスターメリー・マティーナとの出会いがすでにつながっていることはよくわかるでしょ。わ、はいはい、かりますね。英語ちゃんと身につけられたってことって分かる、役に立ってますもんね。そうなんですよ、うんうん、それで、うん、住み込みの助長になったわけですよ。はいはいはい、はい、住み込みでしょ、うん、だから親代を払うこともないし、うん、で朝ごはんは、うん、ついてたので、うん、朝ごはんもそこで食べられたし、うん、いっぱいいただきました。バターなんかも初めて味わってこんなに美味しいものが世の中にあったかしらと思うほど、そういう時代だったんですよ、はいはいはい、バターの味初めてね、そういう生活で、うん、しかも、うん、あの頃はなんていうかしら労働法なんかなかったんじゃないかな、はいはいはい、ということはいわゆる今でいう搾取されたと思うんですけれども、はい、ということは、はい、月にたった2日のお休みしかなかったんですよ。え、月に2日月に2日ぽっきり、それとそれ以外の時も、はい、5時起き、つまり1歳の男の子のためにミルクを温めて、はい、ご夫妻の、ね、お部屋に持って行かなきゃいけなかったんです、うん、はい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 、しかもそこはパーティーがしょっちゅうあるところでしてね、はい、高級車で豪華な、ね、車で、うん、大きなお庭にお客さんはね、はい、何人も来たことよく覚えてます、はいはい、それでは私たちは休日に大変でしたね。11時までとかね、はいはいはい、しかも朝5時起き、そういう生活でした、うん、で2日の休日、月に2日、わその休日はもう唯一のお休み、何してたんですか。ですからその2日のお休み、月に2日のお休みを待ちかねて、うん、どこに行ったと思います。神戸にある、うん、アメリカンカルチャーセンターに通ったわけですね。はいはい、はい、英語の勉強も続けたかったし、いろんな英語での読書もしたかったし、うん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 、それと私の目的の大きな一つの目的は、うん、アメリカの大学について調べることでした。ほう、そう、アメリカの大学に行きたいと思ってたわけですか。はい、必ず行ってみせると思ってました。
全然当てもなし。でもとりあえずリサーチということで、はい、どういう大学があって、うん、ね、どういう、うん、あの内容の学校かとか、ね、そういうの、まあ、めくらめっぽですけどね、ただアメリカと何も知らなかったから、うん、ただ当時は、はい、アメリカに留学するってすごく大変なことで、本当に Next to impossible だから、ものすごいお金持ちだったら私費留学っていうのが、はい、まあ、やっとある程度可能でしたよね。はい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 、まだ円が360円の時代ですよ、ね、それであの軍の関係でその頃まだプロペラ機しかなかったんですね、はい、で私はそういうわけで、うん、あのそれかそのすごいお金のあるお家であるの子女であるとか、はい、もう一つは、うん、有名大学ですでに4年間の勉強を終え、はいはい、今度は修士号を目指すっていうね、うん、エリート学生さんたちを対象に、うん、フルブライトスカラーシップっていうのが、はいはい、1年間そういう人たちを丸抱えで、はい、あの招待してくれるっていうそういう制度がありましたね、はい、それは本当にエリートスチューデンツオンリーで、しかもすでに大学4年を収めて卒業した人に限られたんですね、うん、ともみさんだってあの女中されてて大学1年ちょっとで中退してて大学ね、うん、あの自主退学してしまいました。そうよ、ウォーカーさんだからね。でじゃ あのアメリカの大学に行く条件というかどうやって行けないじゃないですか。全然そんなそういう条件なんて皆無でしたね。皆無ですからこそ私が思いついたことは、はい、あのアメリカっていうのは私はあの当時は非常に輝かしい、うん、希望とね、はい、それから繁栄の国だったんですね、はい、ですから、うん、きっと日本とは違って、うん、なんか直に訴えれば、うん、それにね、うん、こう答えてくれる方がいるんではないかというそういう夢みたいなことを気持ちを持ってたんですね、はい、それで、うん、まあ どの辺の大学かもわからないうちに、うん、適当にですねいくつかの3つぐらいの大学を選んで、うん、その学長さんに、うん、なんと大胆不敵にも直訴の手紙を書いたんです。わっうわ、はい、英語ができたおかげです。うんうん、そうじゃなかったら、ね、そんな直訴の手紙書けないですもんね、うん、ということは、うん、あの敗戦のねこの日本の中で一生懸命、うん、あの頑張っている、はい、貧しい庶民の女の子に一つのチャンスを与えてくださいませんか、うんうん、英語はもう大好きで一生懸命勉強してて、はい、アメリカ人の、あの、うん、恩師のうん、を通じて、うん、もう将来はアメリカと日本の架け橋になりたいと、うん、そういう夢と希望に燃えてる一回の庶民の貧しい女の子です、うん、そういう女の子をどうにか留学させていただけないでしょうか、うん、ふわ、まあ、今思えば、まあ、ひどい英語だったんでしょうけれども、うん、今思えばね、うんうんうん、ところがさすがアメリカ、はあ、2つぐらいの大学から返事が来たんですよ。それでその一つがウィスコンシン大学っていうね、ステイトユニバーシティとしてはとても優秀な大学、はいはいはい、50州あるね、うん、州の中で、うん、それぞれ州立の大学っていうのがあるんですね、はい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 、ね、はい、その一つだったわけですね、はい、非常に優秀な大学だったんで、たまたまそこの学長さんが心を動かしてくださいまして、はい、うん、それでいろんな試験というものもちろんね、うん、当然受けなきゃいけないけれども、うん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 、だから私が通ってた神戸の、うん、アメリカンカルチャーセンターのディレクターのもとに、はい、試験のね、はい、あの試験用紙なんかを全部送ってくださって、ね、彼の監督のもとに私はもう試験を受けまして、うん、それに受かりました。おー、試験も受かった、うん、そういうことで OK になったんですよ。アジア人の特に日本人の学生の、うん、あの恵まれない階級の人たちのためのね、うん、スカラシップ制度をね、はい、設立してくださったんですね。私が最初のその受験者っていうか、じゃあな、ともみさんが切り開いてくれたんじゃないですか。いや、そういうことになりますね。うわー、まだその時は、うん、まだあの住み込みのメイドさんとして働いてたんですよね。あ、女中をしながらだからですよね、はい、で月2日のお休みにそういう大学への道を切り開くためにリサーチしてたってことですね。そうです。で、ま、
ちょっといろいろ話があると思うんですけども、そのメイドのお仕事も、うん、はい、ね、あのスイスのお金持ちの家庭で、まあ、いろいろきらびやかに、あのパーティーが毎日あったりなんだりしてたんですけれども、うん、ちょっと人種差別的なこともあれはね、時代的にもね、うん、あのアメリカをはじめ、はい、白人というのが非常に威張ってた時代なんですね、はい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 、ですから、はい、相手は体も大きいし、うん、ね、うん、ともかく敗戦国民である日本人を蔑む様子は随分ありましたね。まだ、はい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 、うん、ありました。だから横柄でした、うん、だから悪い人じゃなくても、うんうんうん、なんかそういうこう優越感っていうものをね、はいはいはい、こう、あの時代背景、ね、そうなんです、うんうんうん、敗戦国でしたから、はいはい、無条件降伏したんですからね、はいはいはい、だからそれに乗じてって言うとおかしいけど、はい、アメリカ人の方がむしろね、フレンドリーでしたけれども、はい、ああ、はいはい、ヨーロッパ人もそれにちょっと乗じてという感じで、はい、白人でということでかなり威張ってましたね。なるほど、うん、それで、うん、人種差別なんでしょうけれども、はい、彼らもその頃は日本人の何たるかも知らないし、知ろうともしなかったと思うの。我々のね、はい、文化のね、文化との高さ、はい、そういうのはまだまだ知らなかったわけですよ、はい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 、ね、馴染みがなかったわけだから、うん、それで敗戦国、うん、無条件降伏して負けた国ということで体も小さいということで、うんうん、バカにしてたところありましたね、うん、十分下に見てましたね、あ、うん、それで私はその助長しながら私の最初の文化クラッシュね、カルチャークラッシュっていうのがそこでもあったんですね、はいはい、面白かったですね、うんうんうん、非常に面白い体験でした。はー、例えばあの大きな広い、キッチンで、うん、じゃがいもの皮を剥いたりで、マダムの方はいろんな他のことをやってたり、うん、そういう話してたんですよ、キッチンでね、うんうん、である時そのマダムが、うん、ともみね、日本人は体がちっちゃいのにその包丁だけはね、デバ包丁でね、はい、もういかにも恐ろしいこう武器のようなもんですねって、うん、それはひょっとしたら日本人の戦闘好きっていうかしら、喧嘩好きっていうかしら、うん、そういう野蛮なところをね表しているように感じるんだけど、そういうような言い方したんですね、うん、それがまたカチンときたわけです。それからね、うん、まだもね、お言葉ですけれども、ひょっとしてね、私たち日本人が、はい、あなたたちアメリカ人、ヨーロッパ人のやることの多くが非常に奇妙なものに見えるっていうことをご存知ですか。例えば私ね、ポイントアウトしてあげたの、はい、その台所の一宮で大きなビーフタング、はい、牛のぶつ切りの下、うん、こんな大きなやつをぐちぐちと煮てんですね、はいはい、それたまたま、はいはいはい、例えばこれ、うん、私たちにはこれ非常に、ねうん、残忍だし、うん、非常に野蛮に思えるんですよって、それをご存知かって言ってやりました。あの雇い主ですよね、マダムはね。 I was a maid ね、トモリさんメイドですよね。でもそうなんだ。いや、それでね、うん、だからあっけ取られたような顔してるから、うん、あの言いついてあげましたね、マダムね、一つだけ言わせていただいていいでしょうか、うん、はいはい。And I said this, you might be richer than I, but you are not nobler than I. Whoa, yeah! Oh, yeah! Wow! そうね。お金持ちだけど。お金があるからといって、人間性がね、それだけ優れてるわけじゃないでしょ。って言ってあげたわけです。 Yes. その通りでしょ。その通りです。ねえ、お金持ちが悪いって言ってんじゃないのよ。お金持ち、うん、ね、決してね。だからお金がある人がより気高い人間ですか、うん、I don't think so. Wow. Right. I know it is not. That's fact. Right? だからね、トビさん、それ言ったの、マダムに。 Yes. What? I have never regretted it. 雇い主だよね。大変なメイドを雇って、ね、メイドすごいですね。いいえ、そんなことないけど、別にね、そんな、うん、なんていうかしら、肩を怒らせてたわけじゃないのよ、うん、でも自然体だったんです。でも そんなことを言っても解雇されなかった。
おかしいでしょ、面白いでしょ。ところがね、そのウォジリちゃんっていう3歳の女の子と私はすっかり仲良くなってね、はいはいはい、私にすごく懐いて、はいはい、その子に罪はないわけだから、まあまあね、ウィゴタローンね、この女の子と私と仲良しになってたわけ、はいはい、だって英語もきちんとして、うん、ちゃんと習だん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 上手くなってたのね。そういうことで、うん、どういうわけかクビにしてくれなかったんです。でもあれですよねきっとともみさん言ってることは真実だから、あの雇っ、うん、悪い人じゃないから、ね、悪いの人じゃないから、確かに言ってることしっかりしてるし、あこの子はちゃんとしてんだな、ね、というふうに思ってくれたのかもしれないし、うん、ね、ね、賢いっていうのも分かね、あの一緒になって話せる、対等に話せる、うん、じゃないですか。だって英語の点で私の方がずっと上でしたしね。本当ですね。ね、うん、時々直してあげたしね。ね、その時一緒に働かれてた、ね、メイドさん、キャリアメイドだったね、レイコさん。ね、ね、あのいろいろよくしてくださったそうで、うんうん、もう彼女のおかげでね、彼女がもう影になり日なたになりして、うんうん、彼女本当にあのメイドさんというのをもう自分のお仕事として、うん、英語はそこまで立ち合いがなかったけど、うんうん、非常に家事がうまいし、うん、優しくってよく気が付く人でね、うんうん、もう本当に素晴らしい人でしたね。ただ当時は、うん、ほら生き遅れっていうかしら、オードミスみたいなようなのがね、はいはい、割とこう差別される世の中だったんですね、はいはい、で彼女はもうそう諦めて、はい、女中という仕事をね、うんうん、もうキャリアとして、はい、お仕事して食べるには困らないわけだしね、はいはいはい、うん、で安定してるから、はいはい、そういう生き方を選んだ人なんですけど、はいはい、とってもいい人でね、優しかったです、はい、それでだけれども、まあ、非常に伝統的な昔ながらの考えで、はいはい、女の子はやはりいいところにお嫁に行くのが一番幸せっていうふうに思ってたんですね、はいはい、あ、うん、でともみさんその当時なかなか素敵な人とお付き合いしてて、はい、私は恋人がいたんですよ、ね、岡山大学のポスターボーイでね、わ、本当ポスターになってたのよね。じゃあもうイケメンですね。イケメンだし優しいしね、私に本当、うん、本当にこう私を本当に愛してくれたのね。結婚してくれって何遍も言われて、はいはい、ちゃんとしたところの御曹司さんでね。じゃあもう、うん、まさに玉の輿ですね。だから私のキャリアメイドの、うん、そのレイコさんが、ともみちゃん、はいはい、あんたこれは玉の輿よ、シンデレラ物語よ、だから悪いこと言わないから早く彼と結婚しなさい、うん、あんたは傷もになっているのにっていうことは、私たちは恋人だったから、うん、そういうもうね、もう関係もあったわけ、もうメイクラブしたわけ、はいはい、ホワイノットとも今でも思ってるけどね、よかったと思ってます、うん、当時は ね、うん、このだバーディーでないとなんとかかんとかバカなことね、いつも思った Don't reduce me to the little high man。 そう思いません？そう、まさに I'm a total person、right. なんであんな小さな膜だけにあなたリュースしないで、あんなバカバカしいでな、トムミさん本当ね。で玉の輿に乗らなかったってことですね。いや私それ魅力感じなかったもの。だいたい彼を愛してたけど、愛と結婚は別だったわけやね。わー、 Love and marriage なんて言うけれども、Love and love, marriage and marriage, I was not ready。 わー、ね、で彼が言ったんですよね、うん、もし僕と結婚したら、僕と結婚したら、ともみちゃんね、うん、指一本動かさなくてもいい若奥様になって、うん、ね、うん、もう本当に素晴らしい安楽な生活ができるんだよって、うん、でお母さんのお手伝いも僕できるからと、うん、そこまで言ってくれたのね。うわ、うん、だけどね、私その時はっきり言ったの、明夫さん I love you、うん、本当にありがとうね、とても感謝の気持ちもあるけれどもね、うん、私はその指一本動かさない若奥様になるっていうその生活はね、私は全然望まないことなのよって。 Yes! わー、ね、だからごめんなさいね、 I love you but I cannot accept it。 で私はアメリカ留学を取ったわけです。 Wow! And that was the right choice. The dream! Yes! I swam into the big ocean finally、oh、ね、田舎のね、うん、
井の中の蛙だったちっちゃな貧しい庶民の女の子が、ね、海の存在さえ知らなかった井の中の蛙がついに大海に泳ぎ出したわけです。わ And went beyond でしょ。はい、うん、じゃあもう玉の輿も蹴って、あ、当時面白かったのが、うんうん、日本の女性は、うん、花嫁学校というものもあったそうですね。はい、女の子は結婚するまでバージンでなきゃいけないし、うん、そこから花嫁学校に行って、うん、あ、ちゃんとしたたしなみを、女の子としてお嫁さんとしてのたしなみを身につけなければいけない、いうふうなしきたりがあったんです。本当にそういう花嫁になるためのスクール、学校があったんですか？あったんです。Oh my God。それでね、私はもう、あの、だから、ともみちゃんね、少しはね、おとなしくして、花嫁学校に行かないとって言われたりしました。うん、はいはいはい、あれ、お金もかかるんですよ。お花代とかね、はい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 、お茶のあれとか、いろんな授業料とかあるんですよ。はいはいはい、だけど、最初からね、うん、そんなものと、ね、バカにしてましたね。ということは、その、あの、今思えばね、あの、こう、例えばフラワーアレンジメント、生け花にしろ、茶道にしろ、素晴らしい庶民の文化だと思う。はい、だからそれはそれと、そういう風な意味では、うんうん、庶民がね、うん、ここ、イギリスみたいに一部のね、上流階級の人、クラスソサイティでしょ、うん、してるね。だから労働階級の人はそんなことしないし、そのハイティーなんていうのもね、うん、アリストクラティックのノーブルたちのね、うん、習慣だったわけですね、うん、そういうふうなのに比べれば、うん、庶民の貧しい人も、もう豊かな人もね、うん、お金持ちの人もそういうことに関わらず、うん、庶民がみんなこうやってたっていう点で、うん、日本はすごいと思うの、うんうんうん、だけどその時は良いお嫁さんになって、うん、いい男性を見つけて釣ってね、はい、あの、はい、玉の輿みたいにいいところの嫁さんに行けるっていう、そのためのだから No way 釣り書きっていうのが新しいですね。これはね、うん、今言うのもおかしいでしょ、釣り書き、うん、ちゃんとしたこう、うん、プロファイルでね、うん、で、あの、ほら、このお嬢さんは、うん、こういう花たちさんもあります、うん、こう茶道もちゃんとね、はいはいはい、っていう風な、うん、そういうのをね、あの、箇条書きにして、うん、そうしたら、うん、より素晴らしいどっかの御曹司にね、のとこに嫁げるっていうね、うん、そういうチャンスがずっと上がったわけですね。だけど私はどういったと思います？はい、私ね、うん、もしね、うん、男の人のための、うん、花婿学校っていうのもあるようでしたら、うん、花嫁学校っていうのも、に行くのも考えるかもしれませんねって言ったの。そうですよね。だって違う。ねえ。もう女性だけが花嫁になる学校があるんだったら、花婿学校があって、しかりでしょ。しかるべきでしょ。で、ね、男性もそういう学校に行って、ね、花婿になるための勉強するんだったら、ね、そしたら、あのね、非常に、うん、あのフェアでしょ。フェアですよね。そしたら花嫁学校に行くことも考えますよね。ねえ、女の子は上でバージンでなきゃいけない、花嫁学校に行って釣り書きね、あれを書かなきゃいけないとか、そしたら仲人さん書くんですけど、仲人、はいはい、さんがね、うんうん、だねえ、大きなお世話でしょう。そんなわということで、うん、ともみさん、はい、玉の輿も蹴ってついにアメリカの留学に突き進んでいくわけですけど、うん、だからその前にいろんなね、奨学金をもらって、奨学金をもらったけども、もらって、それからあの教材だの教育のためのね、うん、学費は全部出してもらいました。ところが、うん、旅費なんか入ってないんです。それから保証人、うん、何しろ4年生の大学でしたからね、うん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 、こう身元をね保証してくれる、うん、病気になるとか You never know でしょ、うん、何が起こるか分かんないから、うんうんうん、だからそういう身元保証人、アメリカ人で、うんうん、ね、そういう人がいないとダメだったんですね、うん、ということはそういう人を探さなければいけないということですよね。 Yes。 ただそんな人はなかなかいないですよね。もちろんどうやって探していいか分かんないでしょう。だから私もそう、あの、またデッドロックにね、こう乗り上げたわけですよ。はい、ではこれからともみさんがどうやってその保証人を探し出せた、これがまたすごいことになってますよね。
これは次回にしましょうかね、うん、そうしましょうよ、ね、次回のお楽しみっていうか、ね、ということで皆さん今日はあの今日はここまで親やかましゅうということで、あの次回もぜひ聞かないでくださいね、はい、喜んで、はい、皆さん頑張ってくださいね。